ビートークスをより深く知れる専門番組ビートークスマガジン、独自取材の様子やオンラインサロン情報などここでしか見られないコンテンツも目白押し。いやっていうかもうそこなんですよ。だからそのあでも偉いと思うんですよ。実際やっぱあんだけシュート入んなくて最後あのフローター決めてくるのがやっぱちょっと宇宙人すごい的な、やっぱりすごいっす。あそこ決めんだと思って、そこはエースが2得点に終わったゲーム2。それでも指揮官はサンジを惜しまなかった。今シーズン目指してきたのは誰かが一人で背負わなくても勝てるチーム。同じような修羅場をレギュラーシーズン中も乗り越えてきた。首位攻防のアルバルク戦、フォーファールでベンチに下がった比江島は勝敗が決まる最終クォーターのほとんどをベンチで見守った。後の取材でその時の心境を尋ねると、まあ前の手の前の千葉戦と同じようなシチュエーションだったし、 僕としてはでもまあ僕がいない時間帯でその流れが悪くなってしまったりっていうところがあったんで、まあ、こういうシチュエーションは別にチャンピオンシップでもないわけじゃないと思うし、まあ、土曜に関してはそうですね、ある程度その頼もしくというか、まあ、僕もですけどチームとして乗り越えなきゃいけない状況だと思うって頼もしく思ってました。比江島が感じた頼もしさ、それこそがリーグ最高勝率を記録した今シーズンのブレックスの強さだった。どうやってそうやってシュートが入んなかった時にレイアップでもいいんですよ。レイアップでも感覚戻ってくるし、フリースローとかだったらより戻ってくるし、何でもいいんですよ。でもちろんそのだからアシストが積み重なってるのも素晴らしい。それはそういう自分で酔いしれればいいんですよ俺的には。でもそれが素晴らしいとかの誠のそのやっぱり自分に対する厳しさみたいな、もっとできるみたいなところあるけど、でもそういうちっちゃいところで乗っていけばいいじゃん。アシスト、ブロック、トランジションとかでね、まあ、京都がちょっと逃げちゃった分は行けばいいじゃん。まあ、僕はもう今言っても誠に対する信頼は変わんないし、次は自分が。ゲーム3の試合前、バックヤードで言葉を交わした比江島からはそんな思いがにじみ出ていた。指揮官の言葉をなぞるように序盤から積極的なペイントタッチ、さらにフリースローでリズムをつかむと、後半は美しい放物線で何度もチームに勢いをもたらした。1戦目2戦目でなかなかシュートタッチが良くなかった状況の中で、まあ、引き続きそのアグレッシブにそのドライブしてっていうところで、まあ、やっていければその自分リズムつかめるかなっていうふうに思ってたんで、まあ、今日は比較的その自分らしいというか、プレーはできたんですけど、長年染みついたプレースタイルを徹底的に意識改革までして磨いたスリーポイント。昨シーズンを超えるキャリアハイをマークし、初めてのタイトルも手にした。まだまだ成長できる、その喜びは格別だった。いや、正直めちゃくちゃ嬉しいです。めちゃくちゃ嬉しかったです。そのいろんなタイトルもちろん取ったことはあるんですけど、なんかもしかしたら一番嬉しいかもしれないし、なんかこの30
33とかもうすぐ34になりますけどになってもこうなんか成長を感じられるというかタイトルだと思うので、あの決まった時は、はい、すごく嬉しかったというか、あの正直最後2試合とかめちゃくちゃ意識しましたし、はい、それぐらい嬉しかったです。戦いが終わればまた次の戦いへ、この悔しさを晴らせる舞台が比江島には待っている。去年の自分を超えたいとか、まだまだその成長したいという思いがあったので、スリーポイントも警戒してきている中で、まあ、その一番、ね、いいシーズンを送れたのって思ってるんで、よかったなというか、またその代表入りにもすごいアピールできたなという部分もあるので、ただそれを本当に一つの自信に変えて、その夏に迎えるなっていうのもあるので。おめでとうございます。